皆さんこんにちは。今日はですね、行政書士からのステップアップということで、司法書士試験一発合格まであと何をどれぐらい、足していけばいいのか、その、行政書士試験と司法書士試験のですね違いをちょっと今日はお話をするような、イベントをですねさせていただいております。こういったご時世ですから、Zoom で聞いてくださっている方がいらっしゃいますので、今日はですね生ではこの新宿エルター本校からお話をさせていただきたいと思いますが、Zoom で聞いてくださっている方もどうぞですね最後までお付き合いください。ご挨拶遅れました。私レックで、司法書士の専任講師をしております、雲野と申します。司法書士の受験の合格年度は平成8年ですので、もうだいぶ前になります。平成8年の時に大学の3年生の時にですね司法書士の試験に今合格をしまして、大学4年から実務を事務所で実際に勤務をして、で、その後紆余曲折を経てですね、1999年ですね、もう今から21年前の1999年から司法書士の講師になって、あれよあれよという間に21年経ってしまったという状態で、今年も21年合格目標の講座ですととか22年合格目標の、ね、司法書士の講座等を受け持たせていただいております。その縁ありまして、今年の、行政書士の問題とちょっと司法書士の問題、特に民法の問題をですね使いまして、皆さんにちょっとお話をしていこうということになった次第です。で、行政書士の試験を受けた方がですねここに、この講義を聞いてくださっていると思いますので、行政書士の、問題の純粋な解説はいたしません。さすがに私も行政書士の講師ではありませんし、今年の行政書士の問題しっかりと解いたわけではございませんので、今日レジュメとして用意したものに関しては解きましたけれども、むしろ、今年受験された皆さんの方がよくご存知だと思うんです。ですから行政書士の問題をだらだら解説するということではなくてですね、どれぐらい違うのかというのをちょっと皆さんにお伝えできればというふうに思っております。そのために、レジュメを用意しているんですが、もう皆さんのお手元にはあるんですよね、レジュメ、を作っている。でこちらの見開きになっておりまして、行政書士の試験が左側にで、右側には司法書士の試験問題が載っているというような、作りになっているかと思います。で司法書士の、問題を皆さん、ちょっと目を通されたかな、通してないかな、通してないことを前提としてちょっとお話をしていきたいと思うんですが、まず基本情報、司法書士のですね民法に関して言いますと問題数は20問ございます。で、行政書士の民法が9問ということですので、その倍以上の数があるというのがまず基本的な差です。そして民法のレベルなんですけれども、司法試験、予備試験よりも司法書士の方が難しいと言われています。司法試験、の民法、予備試験の民法、よりもですね、司法書士の民法の方が、難しい、年にもよるし問題にもよるんだとは思うんですけど、一般的にはそう言われてるんですね。でなぜかと言いますと、非常に長文の文章なんです。ですからその文章を行を追ううちにどんどん忘れていってしまう、読み進めるうちにあれ A さんはどうしたんだっけ B さんはどうしたんだっけっていうようなことになってしまうなんていうこともよく聞くことでして、とにかく長文である。そして条文通りに出すということもほとんどしない、いわゆる判例をちょっとひねってみたりだとか、判例を使ってその学生と教授の対話問題にしていったりだとか、そういったですねちょっとした手を加えているところが難易度が上がる理由になります。そしてこの民法20問、だけの影響力では実はありませんで、不動産登記法が民法をベースにしている法律ですから、不動産登記法の理解のためにも民法をほぼ完璧にしていかなきゃいけないということが求められていくんです。ほぼ完璧というのはもちろん、出にくい分野というのもありますからね、全部の条文を完璧に覚えるとそういうこととはちょっと違うんですけれども、民法は非常に重要な科目であるというふうにご理解ください。そこがまず行政書士の試験との、形式的な違いということなんです。でちなみに被ってる科目は会社法、と憲法ということになります。で会社法と憲法もせっかくですからお話しすると、会社法は9問の出題、
になります。司法書士では9問、行政書士の試験では5問と聞いておりますので、まあ、ここでもやはり、問題数が多いと。で、憲法に至っては逆なんですね。憲法は司法書士は3問しか出ません。ですから行政書士の試験が5問であるということを考えますと、むしろ司法書士の方が少ない。そして、レベル感としましては、会社法について言いますと、もう比べ物にならないほど難しいと思います。っていうか、会社法の出題レベルで全ての国家試験の中で多分司法書士のトップですね。公認会計士の会社法よりも難しいんです。で、これはどうしても商業登記法というですね、法律のベースになっていることからも、会社法を深く理解しないと商業登記法の理解が進まない、そういったことから会社法のレベルが必然的に上がってしまうと。ですから、もう会社法は本当にね、一からやるつもりで臨んでいただきたいなと思います。で、逆に憲法ですが、行政書士の試験の方が難しいです。我々の司法書士の憲法は緩いです。もう本当になんちゃって憲法って言われてるんですが、その憲法なんだけれども、憲法らしくらしからぬね、まあ、レベルとしては非常に優しいレベルだと。逆に皆さん方の行政書士の勉強を憲法しっかりやられたのであれば、司法書士の憲法は本当に簡単に楽勝に答えられるということであると思います。さあ、こういったちょっと形式的な違いをお話しさせていただいた上で、じゃあ実際に民法の、ね、レベル感というのをちょっと皆さんにお伝えしようと思うんですが、あとは司法書士の問題を解く際の、なんていう、問題を解く際のやり方についても行政書士と多分違うと思います。で、そこでですね、ちょっと今これ、お話を、する、ちょっと待ってください、どこだっけ、ここでしたっけ、ここだっけ、ここ画面の共有だね、そうだね、失礼しました、画面の共有で、ちょっと待ってください、ね、今出しますので、まず制限行為能力者についての制限行為能力者、ちょっと手元に移りますか、今私問題をちょっと手元に移してるんですが、制限行為能力者についての問題、こちら行政書士の方の問題では27問目ということになっているわけなんですが、先ほどもちょっと申し上げた通り、この行政書士の27問目の方は特にお話はいたしません。その代わりに次のページの平成19年の6問目、平成19年の6問目というのが、これ司法書士の平成19年6問目の問題なんです。で、ちなみに司法書士20問と言いましたけれども、民法総則から4問ないしは3問で、物件から8問ないしは9問で、債権から4問、親族相続から4問なんです。だから総則が切りのいいところだと4844というような出題数になっていきます。で、制限行為能力者は民法総則ですから、その4問ないしは3問中の、まあ、1問だったということなんですね。さあ、ではちょっと見ていきましょう。制限行為能力者制度に関する次のあからおまでの記述のうち、正しいものの組み合わせは後記1から5までのうちどれか、なお記述中の取り消しはすべて行為能力の制限による取り消しのこととするという問題になっています。で、ちなみにこれ組み合わせ問題なんですね。下ご覧になっていただくと、1あい、2あえ、3いう、4うお、5えおとなってますね。で、このようにすべての足、あ、い、う、え、おの足、まあ、これは大体5つの足の整合の組み合わせを選ばせるんですが、あ、い、う、え、お、2回ずつ使っているということにお気づきだと思います。2回ずつね、あが1と2で、いは1と3で、なんていうふうに2回ずつ使っているんです。で、このタイプの問題が、なんと今年は35問中35問だったんです。あ、ちなみに択一問題というのは午前35問、午後35問なんですね。午前2時間で35問、午後は3時間の、試験時間で35問と記述2問で、そのうちの、民法は午前の35問中20問を占めていくんですが、その35問の問題、今年の令和2年の司法書士試験は35問の問題すべてがこのタイプです。組み合わせなんです。すべてですよ。で、昔はそうじゃなかったんです。昔は、単純整合型問題といいまして、行政書士はこちらの方が、メインだと思います。いわゆる正しいものを1つ選びなさい、誤ってるものを1つ選びなさい、 1,2,3,4,5 の足の中から誤ってるものを1つ選べ、正しいものを1つ選べというのが、司法書士の業界では、試験業界では単純整合型問題という、
で、この、組み合わせで選ばせるのを組み合わせ型問題。で、もう一つ、個数問題っていうのもね、出ます。出ていたんです、昔は。正しいものの個数を選べ。1個、2個、3個、4個とかっていうふうになっている、個数問題。これが一番レベルが上がるタイプの問題ですが、というのが、昔は結構まんべんなく出てたんですね。個数5問、単純正誤5問、で、あと15問は組み合わせ。まあ、そうでも昔から組み合わせは多かったんですけれども、でも個数と単純正誤もちゃんと存在していたの。ところが、ここ数年、もう5年ぐらいですかね、単純正誤が、毎年のように問題数が減り続け、で、個数もですね、5問ぐらい昔出てたのが4問になり、3問になり、2問になり、で、ついにはここ3年ぐらいは個数が消滅。で、単純正誤は去年までまだ存在していたのが1問ぐらいあったんですけど、今年に入ってついに単純正誤も消滅です。ですからもうほぼ3、ほぼというか35問全てが組み合わせ問題になっているというところの特徴。で、これスタッフにちょっと調べてもらったんですが、行政書士の民法全9問のうち、行政書士の試験では組み合わせ問題が何問出ているかというのを調べてもらったんですね。で、すごいですよ、ちゃんとよく調べてくれた。2020年2問、2019年4問、2018年4問、2017年3問、で、2016年3問、2015年2問でいて、だいたい2、3問平均値として一番多い年で2019年4問というのが一番多いか、2019、18、2010年は4問出ているんですが、それ以外はちょっと、スタッフが手で書いてくれたものですが、ちょっと写しましょうか。これ手書きで書いてくれたんですけど、2問ないしは4問あたり、1問という年もあるということが、1問というもあるんですよ。ですからそうなると、それ以外は単純正誤型問題ということだということですので、それが単純正誤だというふうに聞いておりますから、ちょっとそこのところが多分行政書士と司法書士のところで違ってくるということになります。で、じゃあそれがどう左右するかなんですが、実は組み合わせ問題が多いというのは、レベルがその下がるということを意味します。ですので、民法の問題のレベルは司法試験ないしは予備試験より難しいと言いながらも、全問題、組み合わせ問題ということに逆に救われる余地もあるということなんです。で、さらに、どうですかね、行政書士の受験生の方、何人かちょっと聞いてみたんですが、今日のイベントのために、皆さん、組み合わせ、問題いや単純正誤どちらにしても全部の足見ますかっていうようなことをね、ちょっと受験生に何人かに声かけて聞いてみましたら、返ってきた答えは全部の足見ますっていう答えが非常に多かったんですよ。ですから行政書士の受験生の皆さんは、皆さん真面目に全ての足についてちゃんと丸か×かを検討して、問題解いていらっしゃる方が多いみたいですね。ところがですね、我々司法書士の試験っていうのは絶対にそれやっちゃダメなんです。全部の足の、正誤を完璧にこう試験の場において、あ、丸、い、×、×、え、×、お、×とか言ってやってはいけないというのが、これはもう、受験生なんか誰でも知っている、知らない人もいるかもしれませんが、誰でも知っている解き方なんですね。で、なんでかと言いますと、実はこれ試験委員から聞き出したことなんで、間違いじゃないと思うんですけど、元試験委員をやってた方というのは、司法書士の中から選ばれていくので、その試験委員の方から聞いた話、なんですが、いわゆる司法書士は実務家登用試験ですので、絶対に実務でもって知らなきゃいけないことを合格までに身につけてもらわなきゃ困ると。基本的に司法書士は合格したらすぐに登録開業することがもともと予定されていますので、合格できるイコールそのままお客さんの前で司法書士として、活躍できるということが必要な資格なんです。ですから本当に実務家の先生が、必ず知っているような、実務家であれば、司法書士であれば絶対に知っているようなことを、合格までに身につけてもらわないと困る。つまり合格できるというのは、すぐ司法書士として、放り出しても、ちゃんとした働きができるということの裏返しということになります。ですから、司法書士として絶対に知っておいてほしい知識を、まず例えばね、あと、いと、うっていうふうに持ってくるんです。要するに司法書士として絶対に必要な知識をまず先に持ってきて、
で、まあ、それがあなのかいなのかうなのか、EAO でもいいですけど、まあ、どっかにこう配置する5つの足の中のどこかね。例えばですよ、あと、いとうの知識は絶対に資本書士として知らなきゃいけない、知識だとすると、それをまず、問題として作りまして、でそのあと、いとうだけでまず組み合わせが答えられるようにするんです。もうだから要するにあと、いこれ例えばあのあと、い実際にこれ、実際のちょっと違うんですけど、まあ、後で解きますけれども、その、あと、いと、うだけで問題の答えが出るように、例えばですよ、例えば、今回はこれ、ちょっと書いちゃったんですけど、まあ、これ、あが丸なんですね。あが丸で、いも丸で、いも丸で、うが例えば、あ、うが例えばとか、うが×なんですよ。ちょっと先書いちゃいますね。×で、×、×、×。で、今回は、実は、いと、うとえです。で後で読みますけども、いとうとえが司法書士として絶対に知らなきゃいけない知識なんです。でこのいとうとえをまず問題として作って、でこの結局い丸うバツえバツでしょ。で今回正しいものの組み合わせじゃないですか。なので、今回いが丸なのでここも消えますね。でいが丸なので消えますね。で次うがあのバツなの、あ違う違う、いが丸なのでじゃ消えますね。あいを含んでるんです、選ばなきゃいけない。あと、いと、いと、うで、こうやって、いを含んでるのがまず1と3に絞られるんです。だからいが丸だと分かった瞬間にもう1か、3かというところの2つに2択に絞られます。で2択に絞られた上で次にうも、これ絶対に知らなきゃいけない知識で、うが×なんですから、これで1と消えるんです。でもこの瞬間に3が正解だって分かります。つまり今の話だと、いとうの正誤判断だけでも3番が正解だってことがたどり着いたんですね。でこういうふうにもうその司法書士として絶対に答えてほしい、絶対に知らなきゃまずい知識だけでまず正解が導けるように問題を作ってから、あとここあとをです、あとをどうでもいい問題、どうでもいいというか、まあ、どうでもいいんだからすんげえハイレベルなのかどっちかによりますけど、すごくハイレベルなものか、どうでもいいあの知識というか、どうでもいいというかハイレベルだな、発展的なものが多いな、発展的なもの、ハイレベルなものを、なんか全然こうあの知られてない判例だとか、その、めちゃくちゃマイナーな条文とか、そういったようなものをわざわざ、残り2足のところに持ってくると、で、かく乱すると、そういうような出題を、結構出題傾向とか問題を作成している傾向が強いんですね。なのでよく言うのが、とにかく全部の足の正誤判断する必要ない、もうこの5つの足の中で自分が、その基礎講座で勉強した知識を探しなさいと。基礎講座で勉強する知識というのはまさにこの、司法書士として絶対に知っておかなきゃいけない、ここだといとうとえの知識を基礎講座で話すんです。で基礎講座でいとうとえの話をしっかりね、復習をして身につけていれば、その、問題を解くときに自分基礎講座で、まあレックでは、15ヶ月合格コースと言ってるんですが、15ヶ月合格コースで習った知識をまず探してごらん。でもちろん探し出せたとして、その正誤判断ができなきゃどうしようもないんですけど、それを正誤判断をしていけば、それだけでもう消去法を使ってあとは答えが出るはずだから。であと おに関してはですね、もう読む必要もない、だって読んだって習ってないからわからないっていうことがですね、あの多分多いと思うんです。で私が読んでも何これっていうようなものが出ることもあります。でそういうものがだいたい3対2ぐらいの割合で、問題数の中に、入ってる。必ず3対2とは言いませんよ。3が基礎的な、絶対に知っとかなきゃいけない知識で、2が発展的な内容である確率が高いだけで、4対1のこともまたは5足とも全部基礎的な内容で構成されることもありますけれども、だいたい3対2で、ちなみに今回のように、3対2であったとしても最短でいくと2足の正誤判断だけでだから答えが出るというのが、特徴になります。ただまあ平均すると3足の、正誤判断だけで、答えが出ると。でちょっとその3足見てみましょうか。成年被後見人が締結した契約をその成年後見人が取り消すには、その行為を知った時から5年以内にする必要があるが、意思無能力を、根拠とする無効であれば、その行為を知った時から5年を過ぎても主張することができる。無効は、無効主張には制限がありませんから、これはもう鉄板の知識、基礎知識中の基礎知識ですから丸と。でさらにう、被補佐人が売り主としてした不動産の売買契約を取り消したが、その取り消し前に目的不動産が買い主から善意の第三者に転売されていれば、被補佐人は取り消しを当該第三者に対抗することができない。
で、これは要するに取り消し前の第三者保護規定がありますか、制限行為能力者取り消し前の第三者には取り消し前の保護規定がありませんので、第三者保護規定ありませんので、これが×、第三者に対抗することができないというのは、錯誤取り消しや詐欺取り消しへの善意無過失の第三者と引っ掛けを狙っているということです。で、A、青年被告人が高価な絵画を購入するには、その青年後見人の同意を得なければならず、でもこの瞬間に×ですね、青年後見人には同意権がない。こんなのも初級の講義のもう本当に最初の講義あたりのところでやる内容です。基礎中の基礎です。こんな簡単な EUA の基礎中の知識だけで、基礎の知識だけでもう3番が正解、あ、いや、3番じゃない、これ正しいものか、失礼しました、3番じゃない、あといいだね、こちらね、あが正しくて、うがあれなんですから、ごめんなさい、あといいの1番だ、ね、何をさっきやってたんだ、1と3を選んで、でおまけにこのうが×だからこっちを切らなきゃいけない。失礼しました。いいの、1が正解だ。1が正解ということが分かるということなんです。さっき私、うと A が×って言ったんですね。うと A が、そうそう、だからこっちを切らなきゃいけない。失礼しました。1番が正解ということがもうこの3足だけで分かる。で、実はね、ちょっと読んでいただくと、あっていうのね、ちょっとやっぱりひねってたんですよ。未成年者が飼い主としてした高価な絵画の売買契約を取り消した場合において、その絵画の取り消し前に転載により滅失したときは、当該未成年者は売り主から代金の返還を受けることができるが、絵画の代金相当額を不当利得として売り主に返還する必要はない。やっぱちょっと不当利得とか出てきちゃったり、転載により消失、原始的、不能だよなとかなんとか、そういうのを考えちゃうと、うんって思って、やっぱこれで判断するのはちょっとやっぱり気が引けるんですよね。だからあで判断しちゃダメです。読んでもいいですけど、読んだとしても、あ、無理無理、これ次行こう。もっと鉄板のものを探そう。もっと基礎知識を探そう。いうようなことで次に行ってほしいと。で、おについてもやはりそうなんです。で、こちらで成年後見人が契約を締結するにあたって、成年後見に関する登記記録がない旨を称する登記事項証明書を偽造して相手方に交付していた場合には、相手方がその偽造を知りつつ契約を締結したとしても、その成年後見人は当該契約を取り消すことができないか、どうかなっていうね、これで、これ×は×なんですけど、これで判断しようとするのはやっぱちょっと気が引ける。だからもう本当に鉄板の EUA で答えを解いていくべきだよと、そういうようにね、ちょっと皆さんも知っておいてください。そういうことが特徴ですよと。さて、そしてもう一つ次の問題のところで、今度はこれね、行政書士の試験ですと31問目の問題、これは面積的債務引き受けの問題かな。債務引き受け、併存的債務引き受けと面積的債務引き受けについての問題で、誤っているものを一つ選びなさいという問題になっています。ちょっとこの問題自体は解説しませんが、で、司法書士ですと、もちろん面積的債務引き受けや併存的債務引き受けも出るんですけれども、ちょっと見ていただくと、平成3年の14問、兵に対してオツが金銭債務を負う場合に、だからこういうふうな問題が出た場合には、兵に対してオツが金銭債務を負うってことはこういう状態ですね、負う場合に、公が当該オツの、債務の履行を引き受けた、はい、この言葉、履行を引き受けた、この履行を引き受けたっていうふうに聞きましたら、これ債務引き受けのことだと、思っちゃダメですよ。面積的債務引き受けとか併存的債務引き受けのことじゃなくて、履行引き受けの問題なんです。履行引き受けというのは、面積的債務引き受けでも併存的債務引き受けでもなく、オツと、の契約によって、江さんがオツの債務を江さんが、弁済することを引き受けたっていう、オツと江との契約のことなんです、履行引き受け。だからこの問題は単純に比べてもらおうと思って出したんじゃなくてですね、面積的債務引き受けではないということを気づけるかっていうことを、ちょっとこの1行目のところで皆さんを試していると。で、この履行引き受けというのは、兵に対して何らの債務を負うものではありません。だから江さんが兵さんに債務を負うものではないんですね。で、この問題の鉄板の足はこれなんです、あなんです。あは絶対しとかなきゃいけない。公が債務の履行を引き受けたことにより、オツは免責されるので、兵はオツに請求できない。×です、×。だって、兵とオツとの間は何ら変わらない。オツが公との間で契約しただけですから、オツの兵に対する債務は免責されません。これも誰でも知ってなきゃいけない。司法書士に、なろうとする人だったら、もう、基本中の知識になります。そしてもう一つ、A です。
高オツの履行引き受けは高オツの内部関係にとどまるという特約をしていた場合であっても、A は受益の意思表示をすれば直接高に対して履行を請求できません。できません。 A と高との間は何の関係もないからです。だから要するに高は A に債務を負うわけでもなく、A は高に請求することはできない。あくまで高とオツとの間でオツの債務を高が弁済するよという約束をしただけですから、A が高に請求することはできません。この2つ、この2つでいいんですよ。この2つで、まず A が、これ正しいものの組み合わせなので、A が×ですね。ということはもうさっき間違えた、間違えました。A が×なので、この A がこれ消えますね。で、A×じゃないですか。そうすると、ほら、2足。2足でもうこの3番が正解ですよということが分かるんです。こんなふうに、もう、とにかくこの問題はこの A と A です。A と A はもう講義でも絶対お話ししますし、もう鉄板の知識って、ここだけで解いていくというふうに、逆にもう、解けそうな足を探していって、あ、これいいぞって言って飛びついて、飛びつくって言い方ちょっとおかしいんですけど、それで正誤判断をするというような、ね、そういう解き方をしていかなきゃいけない。じゃあもう一つ見ていきましょう。行政書士の問題としては32問目、今年の32問目、同時履行の公弁権についての、消えちゃった、同時履行の公弁権についてのですね、問題になります。で、同時履行の公弁権の問題で、次のページのところに平成21年の18問目の司法書士の問題がありますので、ちょっと読んでいきます。総務契約における債務の同時履行に関する次のあからおまでの記述のうち、判例の趣旨に照らし誤っているものの組み合わせは次の1から5までのうちどれですか。はい、この問題はあとうとえなんです。鉄板の知識はちょっと見ていきましょうか。あ、建物の賃貸借終了に伴う賃貸人の敷金返還債務と賃借人の建物明け渡し債務とは同時履行の関係に立つ。そんなわけないじゃないですか。そんなわけないですね。ないですね。これは出てるんじゃないですか。行政書士さんの方の、試験問題の方でも同じ、32問目のところの、敷金の返還と明け渡しは、あ、そう、敷金の返還、3番がちょっと近いですよね。でも、まあ、ちょっと聞き方違いますけれども、これ同じものが出ているということで、司法書士も行政書士も同じ論点を出しているわけです。で、これ×ですね。敷金を返してくれるまで明け渡しませんじゃなくて、明け渡しが先っていう。で、いきますよ、売主が買い主に対して目的物引き渡し債務についての弁済提供をした後に代金の支払い請求をした場合には、その提供が継続されていない時であっても買い主は同時履行の公弁を主張することができない。これ×ですよね。だって一旦弁済提供して相手方の同時履行の公弁権を奪っても、その後間が空いてしまったら、また買い主の同時履行の公弁権は復活してしまうわけです。ですから、一旦売り主が、車なら車をはいどうぞと現実の提供をして買い主の同時履行の公弁権を奪ったとしても、買い主がなんだかんだ理由つけて、お金払わないからしょうがないから売り主が車引き上げて、一旦間が経ってしまうと、なんでこれ一旦時間が経つと変わってしまうんでしょうか。ちょっと待ってくださいね、カメラから切り替えますので、で一旦時間が経ってしまうと買い主側の同時履行の公弁権、は復活してしまいます。ですから、同時履行の公弁権は継続して弁済提供は継続していなければ同時履行の公弁権が復活しちゃうんですから、これ、×の問題ということになります。解除の時とは違いますよ。解除の時は一旦弁済提供すれば解除する時にもう一度弁済提供する必要はなかった。あれとよく比較される、これも基礎中の基礎の論点です。で、次いきますと、売主は売買代金債権を第三者に譲渡したとしても、それによって買い主に対する同時履行の公弁権を失わない。債権譲渡は同一性を保ったまま、譲り受け人に移転しますから、同時履行の公弁権、というものは失われないということになるわけなんです。これも丸というのはもう当たり前。そうすると、あが×、うが×、えが丸ということで、もうあが×、うが×だから、実は判断しなくても1番が正解ということも分かるわけなんですよね。
で意図をは使わなくていい。おなんて見てみてください。業務執行組合員から出資の履行を請求される。もう ここで読む気がなくなりますよ。もう組合が司法書士試験でもそんなに出る論点ではないですから、もうここ1行目からおえおえって感じ。これで判断しようとしたらもちろんダメだし、そうこのこのおのだから正誤判断する必要ないんですよ。丸なんですよね、これ丸なんですけど、おの正誤判断をする必要はない。全足読まなくたっていいと。まあでも全足怖いから一応消去法で、答え出してから使わなかったものも読むっていう受験生も多いですけど、まあ、あの時間がなければ本当に全足読まずにですね、時間短縮しちゃうということも、作戦としてはありだということになります。さあそれではじゃあ次に、これはね行政書士とちょっと違いを見てもらおうと思って載せた問題なんですが、平成28年の14問目、ね、見てください長文で、長文この長文自体でもなんか萎えますよね。で萎えますし、こういう問題、皆さん解いたことあるかな。共同抵当はもう司法書士試験のもう超大好き論点ですね。共同抵当はもうとにかくもう出しまくる。まずこれこの状況をパッと図に書けなきゃダメなんです。書いてみましょうか。公土地価格4000万およびオツ土地、価格6000万について A の B に対する債権でもこう問題解きながら手をリアルタイムで動かしていかなきゃ。A から B に対して A から B に対して5000万円の債権を担保するために公土地が時価4000万、オツ土地が時価6000万の上に共同抵当が共同抵当ってこう表すんですね。同一債権担保するために共同抵当が設定された、これ第一順位です。第一順位の共同抵当が設定された後、公土地について C の B に対する債権、C の B に対する債権、6000万円、C の B に対する債権6000万円を担保するために、オツ土地に2番抵当権。で、続いて、D の B に対する債権。D さんの、ちょっと書くスペースがちょっと悪かったね。ちょっとこの 2が邪魔だ。ちょっと2はちょっと一旦しますが、D さんの B に対する、D さんの B に対する、D さんの B に対する債権4000万を担保するために、オツ土地に対して2番抵当が設定されている状態において、A から O までの記述のうち判例の趣旨に照らし正しいものの組み合わせは1から5までのうちどれか、なお各債権の利息その他付帯債権及び執行費用は考慮しないものとする。でまずこの問題を、読みながら 今の図をまず書けなきゃいけない、ね、書けたことを前提としてこの問題イウエを、ね、あイウエをこれは実は軸足があとイとウになります。軸足があとイとウ。ちょっとこれは皆さんにとって難しいかもしれませんけど、ちょっと解説していきましょうか。解説していくと、まず、公土地およびオツ土地を B が所有する場合において、公土地とオツ土地が B 所有だということにおいて、A がオツ土地に設定された抵当権を実行して、その代価から5000万の配当を受けた場合、オツ土地を実行する。こういうのを、維持配当というんですね。公土地とオツ土地両方に抵当権がついているから両方実行できるのに、 A は、片っぽのオツ土地だけを実行した。こういうのを維持配当、異なる時期と書いて維持配当というんですが、維持配当の問題だな、そう思った瞬間に、じゃあだったら同時配当の計算はまだしなきゃダメじゃんっていうふうに思わないで。同時配当というのは公土地と落ち土地両方とも競売にかけることを言うんです。公土地が4000万、落ち土地が6000万円で、競売にかけられたとすると、 A さんはこの公土地と落ち土地の、価格の割合に応じて5000万の配当を受けます。つまりこの時にこういう図を書いてるんですね。ちょっとフリーハンドだからあんまり綺麗に書かないかもしれませんが、どういうことかというと、A さんと登場人物が A、C、D ですね。A、C、D。高知、お土とあるうちに、高知が今4000万、お土が6000万だと、この4対6、2対3ですね。2対3で5000万円を割り付けるんです。
この負担割付と、言うんですけれども、つまり法土地の4000万から A が2000万で、乙土地の6000万から A が3000万で、合わせて5000万を配当を受ける、こういうの負担割付というふうに呼んでいきます。同時に配当、同時に競売された場合、甲が4000万、乙が6000万円のお金に変わりました。そこから A がまず真っ先に5000万持っていけるんだけど、5000万ってどっちからどう持っていくの？それは2対3、不動産の価格比に応じて5000万を割り付けよう。2対3で甲から2000万、乙から3000万、そうすると甲地の余りは2000万、2000万が第二順位の C さんに行きます。 D さんは別に甲地に何の権利も持ってないからゼロで、お土地の余り3000万は、D さん、第二順位の D さんに行きます。これが両方実行した時の配当の結果になるわけです。でまずこれをさささっとこう書いて、問題解きながらここまで書き上げてから、もう一度足の案に行くんです。足の案で、これが両方実行した時の配当の割合だぞと思って、だけど今回はこっちだけ、お土地だけ A が実行しちゃったんです。このように共同抵当の場合には、両方の不動産についていっぺんに実行しても、片方の不動産だけから実行しても構わないとされています。で今回この片方の乙土地の方だけを実行して、6000万から A が5000万持ってちゃう。そうすると、残りの1000万は D に行きますよね。残りの1000万は D、 はい、D さんちょっとかわいそうじゃないですか。 A が両方実行した時には D さんは3000万の余りをもらえたんです。3000万の配当を受けられたのに、 A が乙土地だけを実行して5000万持っていっちゃうと、1000万しか余らなくて、 D は1000万の配当にとどまることになります。でこの時ですね、 A が共同抵当を持っていて、同時に実行するか、それとも維持配当という片っぽだけ実行するかという選択権は A にしかありませんから、そこに関して D が文句を言うことはできないんです。なぜかというと、これ抵当権は物件ですから、抵当権者がどうこうしようがですね、抵当権者がどうこうしようが、物件を持つ者の自由であるので、 D さんはなんだ、同時配当してくれよ、同時に実行してくれよっていうことは言えない。だから維持配当そのものには D さんは文句は言えないんだけれども、 A が同時配当をしていれば、同時配当というのは同時に実行すること、同時配当をしていれば3000万もらえたのに、A が維持配当、落ち土地だけを実行することによって1000万になってしまう、偶然の事情で2000万円も減ってしまうのはかわいそうだということで、実はこの場合ですね、D さんは A に代位して、 A さんに代位して、自順位の代位というんですけど、 A が、D が A に代位して、 A のこの、土地のですね、抵当権を代位によって取得できるということになっていくわけです。つまり A さんの、A さんの抵当権のこの法土地上の抵当権に D が代位する、 A がこの法土地上の抵当権を取得しますよ。そして結局ここから法土地から2000万の限度で D が配当を受けられる。つまり A はもともと法地から2000万を取れましたね。だからこの2000万円を D が A の代わりにもらうと。そうすると D さんはこっちから余り1000万、 A に代位して A がもらえたはずの2000万円を法土地からもらえるので、合わせて3000万、同時配当した時と同じ金額が得られますよ。こういうのを自順位の代というふうに呼んでいきます。ちょっと司法書士の民法でもうちょっとしっかり時間かけてお話しするんですけど、それを踏まえて見ていきますと、法土地及び乙土地を B が所有する場合において、 A が乙土地に設定された抵当権を実行して、その代価から5000万の配当を受けた場合、 C が法土地に設定された抵当権を実行した時は、この後ね、この後この C さんが法土地を実行した時は、D は甲土地の代価から3000万の配当を受ける。まずですね、2000万の配当を受けるのですから、3000万は取れないよということになっていくわけです。さあ、それではじゃあ次に E のところを見ていきますと、甲土地及び乙土地を E が所有する場合において、甲土地、乙土地を E が所有する場合において、A が甲土地に設定された抵当権を放棄しちゃった。A が甲土地に設定された抵当権を放棄したんです。いらないよ、放棄してしまった。乙土地に設定された抵当権が実行されたときは、D さんは乙土地の代価から3000万の配当を受けることができる。で、
こちらについてはこれ丸となります。ちょっと法規の論点をあの皆さんにお話しするのはちょっと今、の時間ではかなり苦しいんですけれども、これ今 A が乙土地に設定された抵当権、甲土地の抵当権を放棄した後に乙土地の抵当権が実行された。でこの時に乙土地に設定された抵当権が実行された時、 D さんは乙土地の代価から3000万円の配当を受けることができる。つまり何言ってるかというと、結局 A はこっちだけになっちゃったでしょ、こっちだけになっちゃった、こっちだけになっちゃって、でこっちをその後 A が実行して5000万持ってかれちゃったら、 D さんはさっきと同じで1000万になっちゃう。で1000万になっちゃった D は、本来 A がこっちを放棄しなければ、先ほどの足のあでやったように D は A に対してここの2000万円をもらえたはずなんですよ。2000万円の足のあですよ、足のあ2000万円もらえたはず。ところが A がここを放棄しちゃったもんですから、こっちだけになっちゃったんですね。こっちだけになっちゃって A がそれで一番実行して5000万持ってっちゃって D さん1000万、じゃあ代位しようと思っていた頼みの角間のこの A の甲土地への一番抵当がなくなってしまうと、 D は自順位の代位、代位もできない、足のあでやった代位ができない、それはかわいそうなので、結局放棄しなければもらえた金額を D さんに確保させてあげるんです。放棄しなければもらえた金額、 D がこっちから1000万、こっちに代位して2000万で合わせて3000万取れたはずなんだから、その金額は A の放棄というね、勝手な行為によって他人に迷惑かけなさんなということで、 D さんは、結局、放棄がなかった場合に結局取れた3000万の配当を受けられる。これも基礎中の基礎なんです。絶対に落としちゃいけない基礎知識なんです。で司法書士試験だよね。でういきますよ。う、甲土地を E が、乙土地を B が所有する場合において A が甲土地に設定された抵当権を実行してその代価から4000万の配当を受けた後、 A が乙土地に設定された抵当権を実行したときは C は乙土地の代価から4000万の配当を受けることができる。あ、これもちょっと難しいんだけど、ね、まあ、司法書士試験的には簡単なんですけど、甲土地を E さんが乙土地を B さんが所有する場合において A が甲土地、あ、 B さんと E さんで A が甲土地上に設定された抵当権を実行してその代価から4000万、つまり物上保証人 E さんが自腹切って4000万円払ったということになります。自腹切って4000万円払った、ね、こっちはだから債務者の所有、こっちは物上保証人の所有、こっちを実行して4000万円物上保証人の E さんが自腹切って払いました、ね、でそうすると今度はこれは弁済による代位です。代位がいっぱいあるから弁済による代位によって、このオツに対して、A さんの持っているこのオツの土地への抵当権を弁済による代位により取得するんです。あの392条2項の自順位の代位ではなくて弁済による代位ですね。法定代位ですよ。法定代位していきますよ。そして、A が乙土地に設定された抵当権を実行したときは C は乙土地の代価から4000万の配当を受けることができるか、できますよということで、 C さんが乙土地の代価から4000万円の配当を受けられる。でこれを難しくしているのはこの、これ E さんだから E がこの抵当権を取得してその上に C が物上代位するという形になる。ちょっとこの物上代位の話までしちゃうと講義になっちゃうので、お話しませんが、この右の知識というのも司法書士試験的には結構鉄板の知識なんですね。そうなるとこれ結局あいうのこの3がしで、さらにえとおがめちゃくちゃ難しいんです。えとおは絶対使っちゃダメ。そうすると3番がこれ正解です。いとう、あ、使わなくていい、いとうの、で3番が正解ということが分かっていく。こんなふうにこれ非常に難しく見えるんですけれども、講義はまさにこのあいうの3つの知識をですねお話しすることに終始していきます。で、特によく6年も7年もですね司法書士試験を勉強してなんで受からないんだろう、それに対してこう1回で受かってしまう人が毎年出てくるというのを、ね、こう皆さん不思議に思われる方が多いと思うんですけれども、まさにここなんです。1年目の受験生というのは知識が少ないけれどもその知識の精度がものすごい、もちろん1回で受かるような1年目の受験生というのは知識の量こそ少ないけれどもその少ない知識を
鉄板にまで高めて、ね、もう鉄壁の基礎知識をこう、作っていると、その基礎知識だけで戦っていくと、結局全部の足は分からないけども答えが手を振ってるように見える。だから消去法を使えばなんてことない答え出ました。全部の足なんか全然分からなかった。だからもうよく、一発合格者なんかがよく言うのが、なんか足のあ読んで知らね、次いあこれ講義でやった、あこれ丸じゃん、うあこれも講義でやった、あこれ×だ、えなんだこれなんだこれって見たこともない、じゃあもう見たことないんだったらもう1行目で読むのやめる、でおあこれ講義でやった、あこれ×だ、あじゃあ意図をだなんて言って、その結局2足ぐらいはもう全然分かんないものありましたよっていうようなことを言ってる。だけどもベテラン勢が、じゃあ知識の量こそは多いのになんで受からないのっていうと、結局ベテラン勢っていうのは5分の3の基礎知識、のみならず5分の2の発展的な知識までこう身につけてしまうからなんですね。そうするとその発展的な知識を、身につけてしまって、それが正誤判断まで完璧に言えればいいんですけど、そもそも基礎知識と発展的な知識の差別化がもうできなくなっちゃっているの でみんな全部中途半端なんですよ。そうすると足のあ、ね、さっき一発合格の方が知らねえって言って次に飛ばした足のあ見たことある、見たことある、どっかでやった、でもこれがバツかは言えない、じゃあ次行こう、で次あこれは基礎的な話だよな、でも何だったっけ、うん、ちょっとまあ いやじゃあ次行こう、うあこれはさすがに分かるって、まあ、1足ぐらい分かるでしょ、1足ぐらい分かって、でうは丸だと、ね、え なんかこれ見たことあるな、でも、うん、どっちだったかな、だ分かんないなって言って、おねあこれも見たことあるなということになると、結局うが正しければ、2つまでは絞れてくる、2つの足だからいとうとうとえだったら、3か4かねというところまでは絞れるんだけれども、そこから先がいかない、よく2足まで絞ったのに間違った方を選んじゃったっていう、ね、人が、多いのはそういう状況なんです。だから知識を増やすというのは何も実はすごいことではなくて、むしろ中上級者っていうのは本当に気をつけて勉強しないと、もう泥沼にはまっていく、増やせば増やすほど足が切れなくなるという。で逆に2年目3年目のだからそういうベテランになりつつあるような中上級者に言ってあげているのは、とにかく情報の差別化をしなさい、君たち新しい知識入れなくていいから、今頭の中に入っているものの棚卸しとホルダー分け基礎知識とそうでない知識をホルダー分けていくっていう、ね、その作業を1年通じてやりなさい、中上級者に口すっぽく言ってます。もう頭のホルダーをね、今までもう知識ってホルダー一つになっちゃって、それを基礎とそうでない発展という2つのホルダーに分けて1年通じて、今までその1個のホルダーに入っちゃった知識をあなたはこっち、ね、あなたはこっちっていうふうに知識を分けなさい、新しい知識入れる必要ないからというようなことをずっと口すっぱくして中上級者には言ってるところなんです。ですから、反対に初級生の方はとにかくその基礎知識だけをしっかりお伝えしますから、基礎知識の、ね、ところを完璧にしていただいて、でそれだけで勝負していこう、少ない知識でもう短期合格を勝ち取っていっていただきたい。でそのために行政書士の受験生の方は非常に有利だと思います。なぜかというと問題見て分かったと思うんですが、まあ、こういう共同系統はちょっとともかくとして、先ほどの同時履行の公弁権だとか制限行為能力者だとかに関してはいわゆる行政書士の試験で勉強した内容がむしろ司法書士の基礎知識にあたるという関係に立ちます。ですから行政書士で勉強した内容をよりブラッシュアップというか精度を高める、より確実に答えられるように精度を高め、そのなんていうんですかね、自分の中で完璧に消化していくっていう作業に徹していただければ、何も新しい知識をどんどん詰め込むというようなことは、ね、むしろ、害になるよというふうに思っていただきたいなと思います。司法書士をですね、まあ、受験、されようと思っていらっしゃる方、非常に行政書士からの、ステップアップっていうのは非常に司法書士試験において有利であることは間違いありませんので、毎年一発合格の方のそうね、3分の1以上は行政書士からのステップアップですね。ですから非常に、ね、ゆかりが ある、そしてダブルライセンスを持っていることによって業務の幅も非常に広がりますので、行政書士の受験の後、まあ、その後司法書士の受験に移っていくというような、決定をされた方への、ね、応援は惜しみませんので、各レベルの本校等にお問い合わせをいただければと思います。そして新宿エルタン本校の方でも受講相談等、受けたまっておりますので、ぜひですね、もし いらっしゃっていただくのも構いませんし、この後ズーム通じて何かご質問等あれば、していただきたいと思います。それではじゃあ私からの話は一旦これで終了をさせていただきます。ではご清聴ありがとうございました。